キクローゼン生理、第7回、部屋の写真撮ってみよう。見方が変わるかも。家の中の物が溢れた状態を何とかしなければと思っている人は多いと思います。しかしなかなか実行に移せないのが現実。洋服やバッグがクローゼットからはみ出している。本や雑誌が書棚に収まらず床に積み上げてある。ただ、生活できないほどではないので、そのうち片付けるつもりという場合も多いでしょう。つまり少々不便でも、慣れるとそれが当たり前になるということです。よそのお宅を訪ねたときに、その家独特の匂いに気がついたことはありませんか？これは食べ物や香水のような香りでなく、その家の空気のような匂いです。子供の頃の友人の家、おじいちゃんの家などで気がついた経験はありませんか？多分住んでいる人は気づいていないでしょう。家の中のものも同じです。よそのお宅なら階段に段ボール箱が置いてあると危ないと思うけれど、自宅だと当たり前になってしまいます。大きな書棚の天板の上にまで本を載せてあるのを見ると、地震の時に本が降ってきて、頭にでも当たれば危ないなぁと思うかもしれません。これは他人のものだと、どうしてそんなガラクタを取っておくのと言えるのに、自分のものはなかなか手放せないとことにもつながります。人の家、物なら客観的な判断が下せるのに、自分の家や物には思い出や感情が絡まって難しい。また、以前からそこにあるというだけの理由で置かれている家具はありませんか？そこで提案です。家の中の写真を撮ってみましょう。できればプリントして並べてみる。よその家だと思ってみると、どんなことに気がつきますか？どうして食器棚にこんなに物を詰め込んでいるのかしら？とか、新聞や雑誌はまとめておけばいいのに。どうして掃除機がこんなところにあるの？時計はこっちの方が見やすいのに。あらあら、観葉植物が枯れている。額が傾いているけれど、地震の時に危ないかも。衣装ケースは押し入れにしまえばいいのに。この部屋なんだか暗いから、照明を変えた方がいいかもしれない。これを半年に一回でも続けると、物が増えていることもわかります。このように写真というフィルターを通してみると、少し見方が変わりませんか？第7回終わります。